話すは千年も前の物語。ダンディライオンが貴族を退け、セピロスが形を成した。流浪してきたボレアスが狼の森に住み着き、死風が流れる中、生まれ変わった自由の都は復興を待ちかねた。風神がセピロスたる狩猟を訪ねると、滋賀騎士は虫の居所が悪いようだ。赤髪の少女はリスを追い払うかのような仕草で、歌を聴いている暇はありませんと、風神のおかげで雑務に追われている様子。風神は放浪の漁師を訪ね、おとなしく魔人の天性を抑えるよう説くと、ボレアスは威嚇するよう雄たけびを上げ、邪魔な詩人め、かような話は我に言え。風神は最初の眷属を訪ね、氷雪を吹き飛ばし、草原と自由の民を守ろうと助力を申し出る。しかし巨竜の思っていた神の助力とは、応援しながら琴を奏でることではなかった。真面目にやれ、バルバトス。私は葬儀屋である王城堂の一員、名乗るほどのものではありません。こちらにいるのは王城堂で最も物知りな格形、勝利先生です。この淀まり石、小さくともその品質は本物だ。逃すには惜しい一品だろう。さよう。風車アスターを陶器に貼り付け焼いたのか。面白い。炎により花びらは灰になるが、模様となり陶器に残っている。この発想、買うに値する。さよう。これほどまでに形の似た石箔は珍しい。そもそも採掘自体が難しい鉱石、買うべきだ。さよう。最上級の淀まり石、工芸品の陶器、二組の石箔、葬儀屋のお嬢さんに風車アスターを一輪。そう言われ受け取りました。勝利先生は不思議なお方です。シャンリンがいるときは新月圏や瑠璃亭ではなく万民堂に来るべきだと言っただろ。はいはい、俺はどこでもいいよ。それよりここも箸しかないの？リーゆえの美食を楽しむには箸の練習をした方がいいぞ。勝利さん、今日はおすすめの清泉町の豚肉があるよ。山椒豆腐の定食とどっちにする？どっちも頼もう。シャンリンの新メニューを祝うため、スネージナヤの習慣にのっとり、ジップを渡した。勝利先生は損得を気にせず、情を重んじる気前の良いお方ですが、その気前は結局、王城堂が背負うことになります。ですが、今回の請求も、北国銀行が持つことになったので、助かりました。いらっしゃい。このかんざし以外なら、ご自由にどうぞ。なぜこれは売らないのだ？ああ、これは妻の薬を買うため金に困った男が質に入れたのだよ。取りに来るまで保管しておかなきゃならん。ほう。倍の金額でそのかんざしを買い取った。かんざしを返した上にその生活費まで。葬儀屋のお嬢さん、この件は内密に、どうか経費で落としてくれ。おいしいものをご馳走しよう。はあ、まったく、勝利先生に関わると大変なことばかりです。Thank you.
花車が揺らぎ、ナヒーダは目を開ける。そして言う。夢を見ていたと。ナヒーダの誕生日は今日なのだと。夢の中で花の騎士や従者が彼女を見つけた。神よ、やっと見つけました。皆お会いできるのを楽しみにしています。花神誕祭が幕を開け、人々は彼女を囲んで楽しく踊る。花車の上でナヒーダがみんなに手を振りながらさよならを言うまで。花車が揺らぎ、ナヒーダは目を開ける。彼女は言う。夢を見ていたと。ナヒーダの誕生日は今日なのだと。夢の中で花の騎士や従者が彼女を見つけた。神よ、やっと見つけました。みな、お会いできるのを楽しみにしています。花神誕祭が幕を開け、人々は彼女を囲んで楽しく踊る。花車の上でナヒーダがみんなに手を振りながらさよならを言うまで。花車が揺らぎ、ナヒーダは目を開ける。そして言う。夢を見ていたと。ナヒーダの誕生日は今日なのだと。夢の中で花の騎士や従者が彼女を見つけた。神よ、やっと見つけました。みな、お会いできるのを楽しみにしています。花神誕祭が幕を開け、人々は彼女を囲んで楽しく踊る。花車の上でナヒーダがみんなに手を振りながらさよならを言うまで。花車が揺らぎ、ナヒーダは目を開ける。そして言う。ナヒーダの誕生日は今日なのだと。お誕生日おめでとう、ナヒーダ。